共産党の笠井明議員お願いします。はい、皆さんこんばんは。日本共産党衆議院議員笠井明です。先ほど16時30分に原子力規制庁が発表いたしました。原発の再稼働申請について下記の通り受け付けますという文書です。日時は平成25年7月8日月曜日、順番は北海道電力泊1、2号機、3号機関西電力大井原発3、4号機高浜原発3、4号機四国電力伊方原発3号機そして九州電力仙台原発1、2号機皆さん何が再稼働でしょうか。おととい福島の被災者の皆さんが東京に見えて経済産業庁に要請しました。私も同席しました。要求は明確です。再稼働反対、即時原発ゼロの決断をせよという声でした。みんな口々に福島の人言ってました。事故は収束してないじゃないか。15万人を超える県内外の被災者避難者、その気持ちが分かるかという声でした。皆さん行ってまいります。にもかかわらずこんだけの人で再稼働を申請する、それを受け付ける、さらにはそれに続いて東電が通分式も柏崎か刈羽の再稼働申請を決定した。今日地元に社長が行って総主幹でした。限界だって申請続行としている。こんなことになるのも安倍政権が成長戦略に原発活用と書いて後押ししてるからじゃないでしょうか。皆さん今こそ再稼働反対、原発ゼロの声を上げに上げて、この民意を形にしようじゃありませんか。原発ゼロ実現していきましょう。
願いします。